皆さん、こんにちは。2022年末の紅白歌合戦に24年ぶりに出場し、本格的な歌手活動の復帰を果たそうとしている工藤静香さんですが、工藤静香さんの無理な復帰により木村家全体に不穏な影が見え隠れしています。もともと工藤静香さんは木村拓哉さんと結婚できただけあって、ジャニー家と友好な関係を築いていました。2022年の工藤静香さんの紅白出場に関しても、藤島ジュリー景子社長との仲の良さがあったから実現したものだと言われています。工藤静香さんの出演が木村拓哉さんの映画の宣伝効果になるため、ジュリー社長がご利用したというわけです。この紅白では娘のココミさんもフルート奏者として共演しており、母娘共演も話題となっていました。工藤静香さんファンにとっては嬉しい話でしたが、一方で肩を落とす人もいたようです。芸能関係者は次のように分析していました。工藤は木村拓哉と結婚してから同じステージに立つことはなく、紅白からも遠ざかっていました。逆に工藤が紅白に出るということは木村は出ないということ。紅白でスマップの復活を期待していた人たちはがっかりでしょうね。もともとジャニーズタレントの嫁という存在は結婚以降表に出ることをご法度とされてきました。ジャニーズタレントのファン心理を最優先にするのがジャニー北川氏の教えだったからです。過去にもジャニーズタレントと結婚した女性芸能人は結婚後すぐに引退を発表した例が数多くありますが、工藤静香さんだけは別でした。工藤静香さんはメリー北川氏にかなり気に入られており、生前お互いのことを静香ママと呼び合うまで親交を深めていました。唯一好き放題の芸能活動が許されていた工藤静香さんでしたが、ここに来て暗雲が立ち込めています。紅白を皮切りに工藤静香さんへの世間の風向きが穏やかでない様子なのです。またジャニーズ事務所の力で半ば強引に取っていた仕事もありましたが、メリー北川氏、ジャニー北川氏両者の逝去に加え、性加害報道の大打撃、ジャニーズ事務所がキャスティングに力を持っている時代は終わりを告げようとしています。工藤静香さんの芸能活動だけでなく、その波は娘の幸喜さんの芸能活動にも及んでいます。なんと幸喜さんのモデル業が次々に降板になっているのです。モデル業の雲行きが怪しくなっている幸喜さんですが、女優転向の噂も上がっています。幸喜さんが沢口靖子主演の大人気ドラマ科捜研の女シーズン23に出演するのではないかと関係各所で噂されているのです。その理由はズバリ工藤静香さんが歌う新曲勇者の旗がドラマの主題歌に採用されたからです。デビュー35周年の工藤静香さんが連ドラの主題歌を担当するのは2007年放送うららわしき鬼フジテレビ系の天夜の月に以来、実に16年ぶりの5度目となります。実はそんな工藤さんに一つ心配なことがあるようです。芸能識者は次のように明かしています。次女の幸喜さんの行く末ですよ。幸喜さんといえば2018年からブルガリのアンバサダーに就任していましたが、今年2月に森星さんへの交代が決定しました。他にもシャネルは橋本愛さんに、化粧品ブランドのエスティローダーは新舞さんが幸喜さんの後釜として活動を始めています。工藤さんは娘を心配して今度は女優をやってみたらと打診しているようです。工藤静香さんは以前より娘たちの仕事の強引な取り方が問題視されていました。もともと工藤静香さんは幸喜さんを事務所社長として押し出す際に、周囲にリリーローズのようになってほしいと公言していました。リリーローズさんの出演で最も有名でかつ当人の代名詞のような作品であるジ・アイドルは過激な性描写で物議を醸しました。リリーローズが演じたのはポップスターを夢見る駆け出しの女性歌手、しかし母親を亡くしたことで精神が不安定になり仕事もままならない状態に。そんな中ナイトクラブのオーナー男性と意気投合し
スターとしての再起を図るというのが本作のストーリー。ハリウッドの音楽業界の舞台裏、成功や名声につきまとう暗部が描かれており、暴力やドラッグなどのスキャンダラスなシーンが満載。中でもリリー・ローズの過激なヌードシーンは毎話話題になりました。毎話必ず1回は脱いでいて、さすがの海外ドラマでもやりすぎ感を指摘されていました。 SNS では開始5分でリリー・ローズの乳首を見ることになるなんて、これはポルノではなどの声が上がっていましたが、あたりのリリー・ローズはヌードシーンに嫌悪感はなかったよう、過度なヌードシーンへの批判に対して、私たちは高度に性的な世界に生きているので、それを探求することは興味深いことだと思う、などと反論。幸喜さんをこのような女優になってほしいと願う工藤静香さんは、幸喜さんをモデルデビューさせたお披露目の場を、リリー・ローズさんも表紙を飾ったことがある。雑誌、エル・ジャポンの表紙に指定しました。その時身につけていた、総額1000万円以上のシャネルのスタイリングも、ブランドのアンバサダーを務めている、リリー・ローズを意識したものだったそうです。売れるためなら体の一つ、という野心を、幸喜さんにも求めているようで、時代錯誤な気もしますが、娘の枕も厭わない勢いだと言います。芸能関係者は次のように明かしています。工藤は幸喜さんのモデルとしての立ち振る舞い以前に、芸能界で生き残るための手段を、徹底的に植え付けている印象です。有名ディレクターの顔を覚えさせて、挨拶を優先するところから始まり、最近では適度なボディタッチを支持しているとの声も、過去で言うところの宮沢りえの毒親のようにならないか、関係者は固唾を飲んでいますよ。宮沢りえさんの母親である宮沢光子さんは、若干18歳である宮沢りえさんのヘアヌード写真集の出版を強引に通したことで知られ、またビートたけしさんや中村勘九郎さんに枕営業を斡旋していたことも業界内では有名な話です。宮沢光子さんは宮沢りえさんのヌード写真集撮影日まで通常のモデル業だと伝えており、その場で説得したという話は伝説となっています。陰りの見え始めた幸喜さんのモデル業ですが、その原因が自身の出しゃばりすぎに原因があると気づけない工藤静香さんではないでしょう。焦って幸喜さんのヌード写真集を取り急ぎ撮るのではと、ヒヤヒヤしながら見守っている状況です。工藤静香さんはココミさん幸喜さんをプロデュースする事務所の社長。娘たちが仕事内容に口出しできないのは当然ですが、夫の木村拓哉さんでさえドラマ教場の出演を工藤静香さんに相談していたという話があります。一家の家事を一人で握っている様子の工藤静香さん、彼女の暴走が行き過ぎないことを願うばかりです。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。